ね、どの部屋がさ運動神経良さそう？これさ多分部屋が初期のパラメータに関係してんだよ。どれがさ運動いいかな。まあそんなに困んなかったけどな、その姫系の部屋に住んでても、どこに住んでてもそこまでの差ではないかもだけど、ポップかな。ポップどう？運動神経良さそうじゃない？ポップにしよう。あ、運動そうでもないか。流行が高いのか、ポップ。確かに。まあまあまあ、いいだろう。運動のパラを気にしてるってことは、さて帰ろう。ん？お願いしまーす。お、来た。お願いしまーす。お。あ。こんにちは。私も一枚もらっていい？同じクラスだよな。そう。うん。私、お塩じゃけこ。よろしくね。藤山嵐。よろしく。よろしく。藤山をターゲットに定めて、ずっとしたらとか、今野先輩とか、運動のパラメータを多分重視してこないキャラクターを、と仲良くしてたから、すごい久しぶりな感じする藤山。ところで何のビラ配ってたの？これだ。柔道同好会。そう。部員、ん？会員っつうのか。は俺だけ。これさ、マネージャー、藤山くん、創設者になるんだ、すごいね。どうしたの？いいな。あ、ほら。向いてる、マネージャーに。そう、ここは声かけられるんだよね。ここでさ、マネージャーになるのがまず第一歩だよね、きっと。え、あの、どの辺が？バカ素直に俺の話を聞いてるところ。うっ。あとは雰囲気。うん、いい。せっかくこう言ってくれてるからね。今日でマネージャーの募集は終了する。お前に決定。強引やな。え、ちょっと待って、そんなこと言われても私。すぐに来いとは言わねえけど、開けとく。お前のために。ここで入部しよう。気が向いたら来い。うん。じゃあな。オッケー。マネージャーか、どうしよう。もうなろう。柔道部のマネージャーになる。ここで決断していいのって感じだけど。マネージャーになろう。頑張ろうね。藤山一緒に帰ろう。早速。なんだ？早速親睦を深めていこうよ。よかったら一緒に帰らない？今日はちょっと無理。じゃあな。なんだよ。おい、マネージャーになったのにせっかく。じゃあ早速。行こうか、柔道部の活動。すごい、このアイコンがめっちゃかっこいい。どんな感じ？おお、おお。しお、行けるか、部活。あ、うん、行こう行こう。今日からよろしくね。お。それで私は何をすればいいのかな。あ、その前に部室の場所を。部室なんてねえよ、そんなん。ねえの？そんなん。そうなの？部になってねえんだもん。あ、そっか。難しいだろ。あー、まだ部室ももらってないんだ。そっか。とりあえず毎日最初にやるのは練習場所の確保。今日は俺がやっといた。 ありがとう。決まった練習場所もないんだ。まあな、他のことはその都度教えっから。あ、うん、よろしくね。わかった。じゃあ改めてよろしくお願いします。おっす。かっこいい。よし、頑張るぞ。おっす。早弁すんなよ。堂々としすぎだろ、そんで。お弁当食べてる。あれ？てかさ、大迫先生の授業ってさ、原告じゃなかったっけ？教科書すごい日本史じゃない？これ。なんか天平文化みたいな。うめえ。いいわ、藤山。安心する。すごい勢い。すごい勢いで食べてんだ。ご飯粒が落ちた。こら！うん。は、はい。授業に集中！ノートに取る！うちらが怒られたんだけど。はい。う、あ、藤山くん笑ってる。ひどい。災難だったな。藤山くん、お前のおかげで助かった。お礼言う。早めにすんのよ。もうそんなにお腹が空いてたの？まだ2時間目だよ。朝練やったし、こんなもんだろ。腹グーグー言わせて授業受けるよりはいい。でもお腹すくよね。わかる。高校生の時お腹空いてたもん。鳴ってたもん、授業中。そうかもしれないけど、でも今食べちゃったらお昼はどうするの？弁当食う。お弁当？だってさっき、もう一個ある。なんか藤山の話し方好き。弁当食う、もう一個ある。え、そんなに驚くようなことか。俺は食い足りねえよ。いや、でも運動やってる高校生なんても一番食うもんね。次の時間も食うかな、もう一個。今食えよ。授業中に食べるぐらいだったら今食べなよ。よいしょっと、プリントかさばるな。え、しまった、手が下がって職員室のドアが。ちょっと待って。あなたは？たまちゃん、はい、どうぞ。久しぶり。なんかあれ、どこかで見たことあるような。もうどこかで見たことあるも何も。
可愛い、これ部活の時のほら見て失敗の時めっちゃ可愛いなどうした藤山、今日の練習場所確保できたよ。ステージに2時間。そっか、わかった。あと体育用具室に柔道部専用の備品棚置いてもらうことになったよ。あ、すげえじゃん。すげえ、マネージャーの仕事めちゃくちゃこなしてんじゃん。マジで？うん、大迫先生に相談したら許可を取ってくれて、それで、あ、大迫先生いい先生本当に。すげえ、やるじゃん。ありがとう。やっぱお前スカウトして正解だった。どうもな。めっちゃ好きすでにどういたしまして。じゃあ移動すっか。うん、おっす。あ、めっちゃいいじゃんすごいかっこいい、ちゃんとマネージャーしてる。こんなん絶対さ、藤山と二人三脚出たいよね。いけるかな、初めての試み藤山と出たこと多分ない。あ、しお、どうした。あ、やった、来てくれた。二人三脚のパートナーまだ決まってないんだ。ふーん、じゃあ俺が組んでやる。優しい。よっしゃ、頑張るぞ。位置について。まさか運動キャラと組んでな、ビリってわけにいかないから。イエーイ、1位楽勝だぜ。なかなかやるなお前。でしょ、1位取れると思ってなかった。イエーイ、やった、頑張った甲斐があったね。これから3年間よろしくなそう、同級生だからさ、一緒に卒業できるわけよ。藤山は今まで先輩しかこの攻略してこなかったけど、同級生新鮮だね。だから3回一緒に出られるのよ、体育祭。嬉しいこのピアノの音はおなじみ。いや、やっぱかっこいいな、したらなうわー出てきた。お前誰忘れてる、またうちらのこと。忘れないでよ。お塩じゃけこです、1年下の。知らない。知ってるし。それで好きです友達になってください。いつも弾いてる曲素敵ですね。好きなのかあんたのこともね友達になろうぜ。藤山はさ、多分スポーティーな服が好きだろうから、そういうの買っとこうよ。多分一度買って持ったままクリアした服は、こうやって2周目3周目とか、その次の時にもうずっとこの店頭に並ぶようになるっぽくて、だからこう余ったお金でいっぱい買っといたからほら、ラインナップ豊富。ちょっと良さげなやつ買いあさろう。もしもし、あのね、そう、そろそろ藤山をデートとかに誘ってデート行きたいなと思うんだけど、まあ藤山同級生だから、なんかそこまでさ、好感度上げるのとか焦んなくていい、良さそうだけど、ちょっとデートそろそろ夏だからね、もう行きたいなと思って。これさ、多分デートに誘うのって最初の3回ぐらいかな、は多分誰をどこに誘うか断られないっぽいのね。だから逆に最初の時に、あの、あんまり好きじゃなさげなデート場所に誘うっていうそう、だから藤山で言うと海とかは多分好きじゃんじゃあ行けよって感じなんだけど、なんかさ、こうなかなかほら、多分苦手な場所とかってみんな好感度が上がったら行ってくれやすくなるんだけど、やっぱりそのすごく苦手な場所って一番好感度が高い状態でもなかなか断られることがあるから、あんま行かないんじゃないってとこ行こうよ。だから博物館行こうぜ好きだったらごめん。俺とかいいけど。よし来た行こうぜ博物館。あ、藤山くんもう来てる。ごめんね、待った。こういう場合遅れるのは男の方だろう。もうちょい早く来い。え？なんだ。わー、涼しげだね。そりゃお前とは違うよ。あー、筋肉量みたいないいな今日のお前。お、やっぱり好きだと思ったんだこういう服。え？服すげー似合ってる、そういうの好きだ。うわー、なんかストレート。よかった、藤山くんこの服気に入ってくれたみたい。博物館なんて初めて来た。あ、初めて来たんだ。京都の歴史を勉強しようよハニワ先祖。逆にこれよくない、あのハニワは藤山くんの先祖これ言ってみようよ、あのハニワ藤山の先祖。俺羽ばたき市出身じゃねえから違うんじゃねえかなあ、そうなんだ、っていうか出身違うんだまあまあかなどうした、面白いな藤山。それ好きだないい時間だよな。うん、お疲れ。うん、ありがとうね今日。どうした、また遊んでね。甘えんな。いいじゃんじゃあ、じゃあね。あ、したら先輩だおい、したら一緒に帰ろうぜしたら一緒に帰ってもいいですか。なんで。あ、いけるんじゃない、このなんではいける、なんでじゃね。うん、よし、たまには歩くか。したら先輩と楽しく下校した詳細ないやつだじゃあ藤山城行こうぜ。俺とかいいけど。よし
城。日本の城ってさ、見てると気が引き締まんね。あ、結構好き？もしかして城。結構いいだろ、ここからの景色、うん、あ、いいよね、これ綺麗だよね、マジで背景。でも結構狭いね、殿様気分だね。火事の時はよく燃えそう。あー、どうする？殿様気分にしとくか。うん、あ、良さそう。こうやって羽ばたき城下を眺めてたのかもな。うん、いい感じや。やったね、バッチリ好印象。よっしゃ。藤山くんまだ来てないみたい。お、あ、来た。お前、来るの早いな。そう？私も今着いたところだよ。そっか、展示してあるバイクにちょっと乗ってみてえな。あ、そう、あのヴィンテージバイク展がね、ちょうど博物館でやってたから来た。どうした？行こう行こう、早く。ほら、どういうとこに価値があるんだこれ。あ、そんなに好きではないのかな。ズバリ希少かどうかです。藤山くんには分からないよ。貴様には我が教えてよ。何これ、この選択肢何。あ、すごい、なんかたまに主人公さ、ふざけるよね、こうやって。え、これいい、いいかな。貴様には我が教えてやろう。選びたい、楽しそうだから選んじゃい。お願いします。っていうか誰だそれ。え、めっちゃいい今の反応。ちょっと笑ってくれたよね。うん、いい感じだよね、しかもいい感じなんかい。どうした。よっしゃ、柔道着ん時が一番いい。あ、そうなの。あ、やっぱり柔道好きなんだね。いいね、柔道着ん時が一番いいって。なんかこの時の自分が一番いいっていうのはあるのって素敵。タマちゃん一緒に帰ろう。僕と？構わないけど。やったよかった、それじゃ行きましょう。今度先輩と楽しく下校した。じゃあ入るか。うん、水族館行こう。なんだ、水槽だらけだ、すげえな。すげえよな、水族館ってすごく神秘的な感じがするね。小さいお魚が可愛いね、あの魚美味しそう。でもさ、早弁してるぐらいだからさ、美味しそうって言ってもいいんじゃないの。美味しそう。否定はしねえけど、口だらしねえから閉じろ。あ、口開いてんな。やべ、ちょっとあれかな、う、印象悪くしちゃったかな、やべ。ごめんごめん。少し退屈だった。ごめんって。なんだ。うい、続きはねえよ。じゃあ。じゃあね、ありがとね。あ、藤山くんだ。一緒に帰ろう。藤山くん。なんだ。帰ろう。いいぞ。やった。よかった。じゃあ行こう。そろそろね、文化祭なのよ。だから聞けるかな。あ、よし。文化祭まであと少しだね。だな。ね、楽しみ。ちょっと緊張してる？まあな。適度な緊張はいい。余裕見せてたら絶対ケツまずく。あ、絶対って言うんだ。絶対のところさ、絶対って言った。いいね。気を引き締めないとね。引き締めすぎてガチガチになるなよ。うん。うわ、藤山なんかいい、心地いいわ、この距離感。今見たく引きつった顔してたら客寄せどころか客払いだ。うっ。お前は肩の力抜いてる方が良さげだ。え、好きなんだけど。付き合ってくんねえかな。ま、頑張ろうぜ。うん、頑張ろう。おっす。うわ、めっちゃいい。私たちのクラス出店の喫茶店は大成功、楽しい文化祭だったら。そう、パラメーター上げに結構集中してたから、特にすごく仲いいキャラクターもいない状態で、割と何事もなく1年目の文化祭は終了。のんびりしてたら遅くなっちゃった。先生、喧嘩するなとかそういう綺麗事は言わない。先生も昔ちょっと荒れてた時期があってな。あ、大迫先生、何このイベント初めて。大迫ちゃんが？嘘だ。あ、ルカ。嘘なもんか。あれ、あそこにいるの、ルカ君。大迫先生。おお。しーちゃん。大阪先生のこういう立ち合いあんの。めっちゃかっこいいんだけど、普通にめちゃくちゃときめいちゃった今。あ、どうした、女子がこんな時間に。早く家に帰れ。ちょ、大阪先生は私と付き合ってください。お願いします。やばい、大阪ちゃん。あ、そっか、休日だもんね今日。こんなイベントあんの、マジかよ。すいません。なあ、ルカ、なんでもいい。先生に話したいことがあるか。ないよ。本当だな。うん、本当。そうか、ルカ。うん、まあよし。大迫先生大好き。まあでも察してるじゃん、多分。だからルカってさ、絶対何かあるじゃん、こう、うちらがまだ見てない面みたいなのが。なんか無理にさ、なんか聞き出したりとかしないのがすごいいいな。でもな、うん、なんかあったらすぐに先生に言え。全力でぶつかってこい。
先生は絶対逃げない。あ、やばい、かっこよすぎる。え、大迫先生、本当に私と結婚してください。オッケー、そうする。でも先生、俺が全力でぶつかったら倒れちゃうよ。え、大丈夫だよ、だってビーブだよ。大迫先生、元バカ野郎、お前なんかに潰されるか。こう見えても大学時代はラグビー部のナンバー8だ。かっこいい。そっか、なんかすげえ。すげえよな。いいね、こういう先生いてくれてよかったね。ふふん、わかりゃいい。じゃあ二人とも早く帰れよ。はい、結婚してください。ルカ君、なんかしたの？何にも。じゃあどうして大迫先生に？大迫ちゃんはさ、俺のこと見つけるといつもなんだかんだ話しかけてくれる。めっちゃいい先生。そうなんだ。いい先生だよ、大迫ちゃん。うん、ちょっとちっちゃいけど。でもそうだね、いい先生だね。ね、本当に大好き。そろそろ期末試験だね、準備してる？準備してる、フリしてる。かわいい今の言い方、フリしてるんだ。フリ？そう、親がうるせえから。ああ、そうなんだ。ということは実際は校内の成績悪くっても幅学に通ってるってだけで安心してるから問題ねえよ。ああ、そうなの。幅学って名門っぽいもんね。進路の話になったらわかんねえけど。そっかそっか、何か事情があるのかな。ね、どれどれ。藤山、あ、やった、1位だ。やったそう、あのさ、多分学年でめっちゃいい順位、その1位とか取ったらキャラクターの好感度上がるんじゃないかなと思って、なんか褒めに来てくれるじゃん、なんかすげえとか言って。だからちょっと勉強、多分ね、藤山攻略の上では勉強のパラメータ多分そんなに求められてないんだけど、わかんないけどね。だけどちょっと学力を上げてテストでいい点取れるように勉強しました。やった、学年1位、すごいね。いや、すごいよね、1位ってマジで。あ、すげえ、1位だ。え、すげえっしょ。アルカ君、なんかごめんなさい。え、なんで。え、どうして。いや、なんかすげえからもう謝っとこうかと。ルカ好きだな。ルカ君に褒められちゃった、よかったね。あ、設楽先輩だ。おい設楽、一緒に帰るぞ。設楽先輩、冬休みはどうするんですか。どうもしない。あら、そう、クリスマスとかお正月とか。寝る。寝る。あ、ね、正月ですね。なんて、そんなの無理に決まってるだろ。あー、なんかいろいろ付き合いがありそうだもんね、お家が。年末年始はパーティー三昧だ。普段は音沙汰ないくせにこんな時ばかりうるさいくらい連絡をよこしてくる。あら、大変だ。一家の長男じゃ逃げて回るわけにもいかないだろ。ね、正月なんて優雅なこと一度くらいやってみたいよ。あららら、そっか、忙しいんだ。いろんな付き合いがあるんだろうな。藤山、スケート行こう。その日はダメだ。え、そっか。ああ、悪いけど。ああ、しょうがないね。今日は学校主催で開かれるクリスマスパーティー。そうだ、そんな時期だもん。プレゼント買いに行こう。え、あのさ、藤山のさ、どれ。今お金なくてさ、ちょうどあの振り袖を買っちゃって。1年目だからまださ、そんなに仲良くないから藤山と初詣行ける確信もないのに振り袖を買って、今1円しかお金がないのね。1リッチか、1リッチしかないからこっちになっちゃうんだけど、これどれかな。やっぱりさ、え、やっぱさ、これキャラ順に並んでると思っていいかな。だってさ、たまちゃんが絶対これっぽくない？発車メロディーのじゃん。ってことは設楽がこれっぽいじゃん。でさ、ニーナで藤山なんじゃね。っていう、この順番通りにルカ、高一、藤山、ニーナ、コンの設楽っていう順に並んでると予想して、アルパカ。メリークリスマス。メリークリスマス。何が待ってきたんだろう。開けてみよう。なんだろう、藤山のヨガリズム DVD。 うわ、らしい、めっちゃ。そして嬉しい。わ、今流行りのエクササイズ DVD だ。これは頑張るべき。あ、流行ってんだ、ありがとね。しよう。おお、かっこいい。あ、藤山くん。あ、それ俺のだ。あ、だよね、ありがとね。そうだったんだ。あ、藤山くんが持ってるのは私が出したプレゼント。うん、開けてみよう。あ、うん、どうぞ。あ、これいい。どうもな。あ、よかった、喜んでくれて。やった、バッチリ喜んでもらえたみたい。よっしゃ、
こうして高校生活初めてのクリスマスイブは終わった。ああ楽しかったね。そうまだまだねちょっと仲良くはなってないんだけど、まあ、藤山の場合はもう3年間被ってるから全部。その先輩たちの時はさ在学中にしか見られないイベントって多分 あると思うからちょっと急ぎ目でとか思ったりしたけど、藤山もね多分学年によってイベントとかあるんだろうけど、あるんだろうけどそんなに急いでこう好感度上げることに夢中にならなくてもいいかなと思って、ちょっとパラ上げを1年目はちょっと中心にやろうかなって思って、なんかそこまで絆生まれてないですねまだ。初詣絶対来てくれないと思うけど一応誘う。せっかく振り袖買ったんだから振り袖買っちったよ。来てくれお願い頼む。はい、もしもし藤山くん、お塩ですけど。ああお前か。うん、おす明けましておめでとう。ねえ一緒に初詣行かない？いいぞ。やったよっしゃ、全然仲良くねえのに来てくれた。本当？じゃあ待ち合わせは？お前ん家に迎えに行くから準備して待ってろ。ありがとうおしゃれするね。わかった、じゃあまた後で。はーい。明けましておめでとう。準備できたか？できてるよ藤山、ありがとう。今日もかっこいいね。明けましておめでとう。うん大丈夫だよ。着物正月らしくていいな。あでしょ、ありがとうねおめでたい感じでしょまあ確かにな、おめでたいなお前ってでも気に入ってくれたのかな。じゃあ行こう。うん。すげえ人混みだな。ああ初詣はねどうしてもね。うんそうだね。人とぶつかりそうになると自然と体が投げの体勢に入っちまうな危ねえ投げちゃダメだよ。大丈夫だきっと絶対であるよあおみくじ引くか。引こう引こう、一緒に引いてみよう。じゃあ俺も引くかな。うん、いい結果が出ますように。さて運勢は絶対大吉だろ。大凶大凶かよ。藤山どうだった？末吉。あら小せえ吉じゃな。いいじゃん小せえ吉でもあるだけ、こっち大凶だぜ。それが何なのか気づかねえまま1年が終わってそうじゃね深いな、なんか。うんうん、でもまあいっか、吉は吉だもんな。そうだよ私と違ってな前向きで藤山くんらしいな。ね、よし気も引き締まった。うん今年もよろしくな。うん部活も頑張ろうね。ありがとね、よろしくね。帰ろう。おい、はい、教会の伝説仕入れてきたぞ。あ、なになに教えてよ。仕入れてどんなの？秘密結社だえ、ステンドグラスがよ、うん、ほらあれだ、あコードか、そんなもんになってるらしいこいつかわいいな暗号ってこと？おう、それを中世から秘密結社が守ってやがんだ。バレたら世界の終わりらしいぞ。やばいじゃん、解き明かそうぜ。大変だねそれは。おいなんか気のねえ返事だな。いいか、秘密結社だぞ、世界の終わりだぞこのトラジディーナイトというようなことを話しながら下校したさて藤山はどんなチョコが好きかな、ちょっと想像できないけど頑張って作ってみよう。でどうこれ完成大成功。どうよ審議体全てチョコペンに費やしたどうこれいい感じじゃない、審議体チョコ。じゃあタマちゃんにさギリチョコあげてみたい。やいや、何かよ。うん、あのこれバレンタインチョコです。ああありがとう、後で食べさせてもらうよ。こいつもらい慣れてるなそりゃそうか、モテるよな。うお、藤山くん。お前か、なんだ今日バレンタインだからさチョコ。どうも。ああ、どうした、どうかした？俺の好きなのが乗っかってる。あ、すげえうまそう。あ、でしょそう、メダル型のなんかあったからそれ乗っけた。ちょっと得した気分、うちでじっくり食うな。うん、喜んでくれた、よかった。あ、コンゴ&シタラだ。え、喫茶店行きたいんですけど。これさ、喫茶店の会話ってさ回収するのめっちゃ難しくない？この特に先輩とかだともう卒業しちゃうしさ、あの一人ずつのさ、一人の喫茶店の会話ってそのデートのさ追加デートの時に同じ話題を聞けるから後からいくらでも回収できるんだけど、多分そのこういう先輩二人とかの喫茶店でしか聞けない会話って卒業しちゃったらさもう聞けないよね多分。いやいや、ああ母音がずっとあだったこの二人してよかったらみんなでお茶しませんか、お願いお願い。
お茶か。え、僕の方は遠慮しておくよ。理由を述べよ。俺もやめとく。なんでだよ。面倒だ。やめろよ。それ理由を述べない方が良かったわ。じゃあごめん、今度撤回するわ。ドストレートに理由言われたら言われたで傷つく。足して2で割ってください。いいですね。そっか、残念です。じゃあまた今度。ありがとうございました。あ、かっけえ部活中の藤山。おう、この後のストレッチ忘れんなよ。次の練習は、あー、おさこ先生一体大の練習に参加させてもらえることになってます。あー、そうだった。じゃあ当日は校門前集合な、うん、いつもの通り。あ、わかりました。はい、おっす。と、そうだ、ん、そろそろ新入生向けの部活紹介のこと考えとけ。あ、そうだよね。そうじゃん、新入生入ってくるかも。そっか、4月にオリエンテーションありますもんね。幅学に柔道部があるのを知らない新入生がほとんどだろうから、そっか、経験者の入部は期待できないけどな。確かに、新しい部活だからね。でも未経験者の中の逸材をゲットできたら、お前鍛えがいがあるぞ。あ、大迫先生結婚してください。そうっすね、お願いします。どっちかっつうとそっちの方が楽しそうっす。うわー、いいねな。もう大好きこの二人。頑張れ新入部員。お願いだからうちらと喫茶店に行ってください。お願い、頼む頼む頼む。やいや、ああ。あ、よかったらみんなでお茶しませんか。お茶か。僕の方は遠慮しておくよ。うん、なんでだよ。だから俺もやめて。なんでよ。面倒だねえ。期末テストどう？1位じゃない？またよし。さすが。あ、すげえなお前藤山。あ、藤山くん。頑張ったからね。トップの余裕ってやつか。なんかお前かっこいいぞ。うわー、超嬉しい。かっこいいぞって言われた。そうだろ、かっこいいだろ。へへ、嬉しいな。かわいい、見て。へへ、嬉しいな。だってめっちゃかわいい。あ、いたいた。あ、たまち。はい、これバレンタインのお返し。あざーす、ありがとうございます。うん、あとはめっちゃもらってやがる。くそ。あ、藤山。藤山くん、どうしたの。ちょうどよかった、これ先月のお礼。あ、ありがとね。先月、あ、ひょっとしてバレンタインの。そう、じゃな。うん、じゃあね、サンキュー。藤山一緒に帰ろ。藤山くんは春休みの予定決まってるの？ちょっと遠出する。あ、電車で2時間ちょい。ああ、中学の時に住んでたとこに。あ、言ってたもんね、羽ばたき市出身じゃないって。そうなんだ、誰かに会ったりするの？柔道の師範。はあ、どんな人？でっけえ人。うん、体がとかじゃなくてスケールが。ああ、スケールがでっけえ人か。そうだ、土産も持ってかねえと。師匠が喜びそうなもんも考えないとな。そっかそっか、藤山くんの憧れの人か。ちょっと気になるかもね。じゃ、温水プール行こう。好きでしょ多分。プールだったら来てくれるんじゃない？俺とか。あ、よし、いいけど。よかった、行こう。今日はバイトじゃねえからな。うん、思いっきり泳ぐぞ。そう、温水プールでバイトしてんだよね藤山ね。同じバイト先にすればよかったかな。絶対そのイベントとかあるよね。お花屋さんにしちゃったよ。え、なんかさ、頭とか触ったら怒られるかな。えい、なんだ。大丈夫だった。おお、あ、どうした？え、どこか変？変じゃねえ。お、すげえ似合う。ああ、水着褒めてくれた。藤山くん。あんまりまじまじと見ちゃ悪いよな、そういう格好は。藤山くん、この水着気に入ってくれたみたい。よかったね。そういえばお前泳げたっけ？あ、水泳なら、じゃあ任せてよ。へえ、いいフォーム、綺麗だ泳ぎ。褒められたよ、運動得意な人に。嬉しいね。やったね、バッチリ好印象。イエーイ。どうした？イエーイ。泳ぎは得意だぞ。おお、まあ、泳ぐの早そう。うん、楽しかった。たまにはいいな、こういうのも。ね、楽しかったね。なんだ？イエーイ。見て、何もしてねえだろう。ごめん。叩いたんじゃなくてちょんって触ったつもりだったの。もうそれもどうかと思うけど。いつもさ、同じ腕とか肩とかばっかりだから、そのセリフ聞いてみたくて。ごめんね。今日は花椿さんとの約束の日。そう、遊園地行くの。おはよう。グッモーニング。グッモーニング。待ってたよバンビ。お待たせ、誰来てる？お、藤山。オス。オス。あ、藤山くん、たまにはこういうのもいいな。うん、今日は目いっぱい楽しみ。え、大好き。お、お前高一じゃん。高一くん、おはよう。かっこいいよこの絵面。ちょっと安心した。
高一大好き。ずるいわ、喋り方がずるい高一って。よし、全員揃ったね。さ、行こう行こう。バンビ、誰と一緒に乗る？え、ジェットコースターはさ、藤山多分好きだろ。乗ろう乗ろう。オッケー。多分ね、好きそうじゃない？行くぞ。俺ら一番前っぽい。ラッキー。あ、ほら、元気だもん。おー、かわいい。わめっちゃエキサイトしてるじゃん。誰と一緒に乗るの？多分メリーゴーランドはこうも藤山も違うだろう。なんかって言われちゃいそう。冗談だろ。ごめんって。別にいいじゃん、一人ずつ馬に乗ればいいじゃん。っていうか一緒に乗んなくても。楽しい。じゃあ観覧車こうと乗ろう。みんなと一回ずつ乗ろうね。わかった。なるほどね。ありがとね。花椿と乗んのか。なんだその態度。花椿さんと乗れるのかでしょ。お前とか。いいじゃん、なんで二人とも嫌そうなんだよ。じゃあまた二人で乗ればよかったじゃん。私は花椿さんと一緒に乗りたいもん。メリーゴーランドも観覧車も。こう、おい寝るなよ。もうこんな時間だ。そろそろ帰ろっか。寝やがった、こう。観覧車で。おー、あったけー。あったけーよな、春って。眠くなりそうな陽気だね。カップルが多いね。見て、タンポポが咲いてるよ。じゃあこれ行ってみようよ、タンポポ。タンポポ咲いてるよ。咲いてるな。あ、まあまあかな。咲いてるな。ごめんね、その見たままを言ってしまって。え、ワンニャンハウス行こう。犬と猫だらけのな。よし来た。あ、好きじゃん絶対。なんだ。行こうぜ早く。ここは天国だな。あ、動物好きなんだ。だってさ、あれだよね、クリスマスもさ、アルパカで喜んでたもんね。え、早くアルパカのとこ行きたいね。楽しみ。まあみんな可愛すぎる。え、犬派猫派。あー、どう？なんかいや、俺はもう全部好きだからみたいになるかな。みんな可愛すぎる。可愛すぎるにしようじゃ。うん、片っ端からなでくりして。めっちゃ動物好きじゃん。いいな、藤山動物好きなの。やったね、バッチリ好印象。よっしゃ。あ、背景部員入ってない。新入部員入ったの。あ、入ってる。やっとだ。みんなだんだん練習についてこられるようになってきたね。まあな。でもお前が一番伸びてんじゃね。え、マジで嬉しい。え、私サボってる新人に腕立て100回だの腹筋100回だの追加するマネージャー全国探してもいねえと思う。あ、そんなしてんだ、すげえ。敏腕マネージャーじゃん。う、それは藤山くんが去年そうやれって。うん、だからお前はそれでいい。これからも頼む。おー、認められてる、めっちゃ嬉しい。素直に喜んでいいのかな。はあ、ちょっと遅くなっちゃった。あれ、やけに静か。いつもならもう始めてる時間なのに。藤山くん、まだ来てないのかな。あれ、あ、来た。あ、あ、おお、かっこいい。あー、かっけー、柔道着の藤山。やっぱり来た、藤山くん。ん、ああ、遅かったな。あー、ごめんね遅れて。かっこいい。うん、私今日日直だったから。何見てたの。これか。うん、この地区で強豪って言われてる選手の試合の記録。あー、大迫先生がくれた、研究と分析用に。交代ができるからな。大迫先生本当にいい先生だね、マジで。常に生徒のために動いてる。なあ、実際に相手と組んだ時の反応が変わる。そっか、そんなに。全然違う。一回見とくと相手の動きのイメージが何パターンか浮かぶ。まあでもそれも経験のなせる技だよね。実際にそうきたら瞬間的に動けるように対応した練習をする。ああ、かっけえな藤山。そうすると相手と組んだ瞬間、うん、映像が頭の中に流れて、へえ、その後はイメージ通りに体が勝手に動く、そんな感じ。へえ、すごい。うん、すごいね。すごいねじゃねえよ、お前も見とけ。あ、分かった。そうだね、マネージャーだもんね。私も交代を作るの。お前の場合は分析だな。できるようになればその分強くなれるだろ。俺ら、うん、俺らで強くなろう。そっか、私にできるかな。できる。
一番いいのは俺を見ること。あ、そうだよね。藤山くんを？俺が自覚してない癖とか弱点が絶対あるはずだ。それを見つければいい。おお、大変そうだけどやりがいあるね。私が藤山くんの弱点を見つけたとしても誰にも言うなよ。俺らだけの秘密だ。わあ、俺らだけの秘密なんてもう何個あってもいいからね喜ばしいからね。うん、頼んだ。うん、頑張ろうね。よしよし、また1位。気持ちいいね、1位取るって。しお、お前1位だぞ。そうだよ、見た？あ、藤山くん、うん。なんだ、余裕だな。柔道なら負けねえんだけどな。ケチョンケチョンだよ。何でもトップってのはいいよな。うん。すげえよ、お前。ありがとう。もうすぐ夏休みか、宇賀神さんは何か予定あるの？バイトとクラブ以外？うん、以外で。暑いの苦手。どこも行きたくない。わかる、かわいい大好き。じゃあインドアで楽しむ派だ。でも家にいるとお母さんの手伝いさせられる。めんどくさいかわいい、ほんとにめんどくさいじゃあアウトドアで。やだ。はあ、どうしよう。私と一緒にいよかわいいな。おお、じゃあさっさと着替えてまたここに集合ってことで。うん、解散。失礼しますうん、じゃあ後でね。なんだ、楽しもうぜ。そんな変わった髪型でもねえだろまあね。で、どこ行く？あ、どこ行こう。え、ビーチ行こう。やっぱりよし、目いっぱい泳ぐか。楽しそう。さてと、どうすっか。あ、どうする。ダイブインテブルー海の家でなんか食べようよ。待って、紫外線対策するえ、どれだろう。え、でもやっぱダイブイントゥーブルーじゃない。え、どうする。これさ、準備体操ちゃんとしろよみたいに言われたらでもダイブだ。うん、とにかく行けやばい、ハマらなかったまあまあかなそろそろ帰ろっかな。ん、藤山くんだ。あんなところで何してるんだろう。あ、藤山。ん、藤山くんこそどうしたの、こんなところでぼーっとして。進路指導を受けてた。ああ、え、もう柔道部のある大学を探すのが大変だとか。うん、藤山くん、もしかすっと。え、続けらんねえかも、柔道。え、なんかあれかな、家のあれかな、方針とかかな。なんか前チラッとそういうこと言ってたもんね。どうして。親が考えてる学校に。あ、そっか、柔道部ないんだ。ここで部作って続けてることも知らねえと思う。あ、そっか。この先も隠し通すのか、ちゃんと説得すんのか、そのあたり相談に乗ってもらってた。なるほど、そっか。そんな悪い、こんな話。うん、うん、帰るとこだったんだろ。いやいや、そっか、そうだね。あの、一緒に帰った時になんかそういうこと言ってたもんね。あの、幅学に入ってるってだけでとりあえず安心してるからみたいな。俺は一汗流してから帰る。うん、じゃあな。うん、帰り道気ぃつけろよ。あ、ありがとね。あー、藤山くん、さてとお昼ご飯今日は何を食べようかな。こんちは。あ、ニーナじゃんここの購買ってさ、ニーナなかなかいいメニュー揃ってるから悩むよね。俺、ニーナ純平。あんたは。足お長者局中道部です、お願いします。ふう、勧誘って難しいな。うん、あ、勧誘活動してる。あ、誰か来た。お、げっ、出たな柔道部。ニーナ、ゲって、どうしたの、いきなり。どうしたもこうしたも、俺は柔道なんかに興味もやる気もねえって、うん、あんたからも。で、来た追われてる何かに。何、あ、藤山終わりかまだまだ。あ、逃げてる脚力もある、ついでに根性も。ああ、いいな、やっぱり。ニーナを引き入れようとしてるのね。どうしたの一体。勧誘だ、あいつ絶対入れるぞ。お前も追いかけろ強引だなうん、分かった。作戦はこうだじゃあ俺はこっち行く、あっちよろしく。挟み撃ちにすんの部活の勧誘で。なんかドキドキしてきたじゃねえよ主人公かわいいな。二人ともどこにいるんだろう。ん、待て。
いい加減諦めようぜモーサーめっちゃ追いかけてる。いたニーナくん。うわあ、あんたなんでここにこれで逃げ場はなくなったなそんなに追いかけますことあるマジかよ、2対1なんて卑怯だ勝負ごとに卑怯もクソもね。勝負ごとっていうか行くぞその勝負に乗ってないじゃん、まずニーナがおおえニーナがぶん投げてないこれ。えすげえ。ちょ、マジで、なんでマジでこれは全部生身でああれ投げたね、今ね。すごいね、藤山くんを投げちゃうなんて。え才能あるよ、教えてもらってないのに背負い投げなんて。気持ちよかったでしょ。あ、そういうこと、そういう作戦ってこと。まあ確かに力も入れてねえのにスコーンとあ、なるほどね。ニーナくんのすごいとこもっと見てみたい。きっといい選手になれると思うんだけどなあ、それマジで言ってる。なんかはめようとしてねちょっと気づいてんじゃねえか腕力、脚力、持久力、どれをとっても本当に柔道に向いてる。あ、で、だってよマジ。うん、もったいねえと心底思う。まあ、ニーナの気持ちが一番大事ではあるけどね。ニーナニーナの心のコンパスに従うことが大事あ、じゃあ、うん、あ、やるかな。なんか気持ちよかったし入部よろしくな。ああ、うっすすげえ作戦成功じゃん、すごいね。お前も役者だなでもきっと気がついてたよ。うん、あの洞察力もいい。うん、お前あいつともともと知り合いだったのか。あ、そうそう、まあ知り合いって言ってもね、会ったばっかだけど。うん、知り合いっていうか、うん、まあこれからが楽しみだ。うん、部員が増えれば仕事も増える。そうだね、お前も気合い入れろよ。おっす、頑張ります。